こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。すごい潜水艦を建造した韓国。そのすごい潜水艦とは一体何か？気になるところでしょう。早速話していきますね。韓国はインドネシアに潜水艦を3隻納入しました。さらに追加で3隻納入の契約もしていたそうですが、この2020年春、インドネシアが政策を変えたことで状況が一変し、契約破棄になりそうだというニュースが届きました。この背景として推測されるのが、インドネシアからは遠く離れたトルコの行動とされています。アジアとヨーロッパの間に位置するトルコは、地理的にも宗教的にも2つの世界狭間にあり、古くから近隣諸国のギリシャやエジプトなどと一触即発の危険な状態に陥ることがよくありました。第一次世界大戦時、この地方がバルカンの火薬庫と呼ばれ、複雑な政治対立の舞台となったことは歴史的にも有名ですね。21世紀に入った現在でも、軍事衝突の噂が絶えず囁かれています。このトルコがドイツの後ろ盾を得て、韓国には許可されていない。非対機依存燃料電池式の214型潜水艦をインドネシアに提示したのではないかと推測されたのです。インドネシアがそれを受け入れたため、韓国との契約がないものになったということです。韓国にとっては、貴重な武器輸出先であったインドネシアなのですが、なんと潜水艦だけでなく、戦闘機の共同開発計画もなかったことに、されそうだと言われています。この状態に、韓国はかなり困っていると想像できますが、それだけではなく、自国の潜水艦トラブルについてのニュースが世界に広まってしまいました。2020年6月11日の韓国メディアの報道によると、韓国だけではなく、世界最大の造船会社とみなされる現代、ヒュンダイ重工業がドイツの214型潜水艦をライセンス生産した一番艦村オニルについて、最高裁判決で国に敗訴したというのです。孫元一は実在の人物であり、韓国の軍人、外交官でもあった孫元一。1909年から1980年、派にちなんでいます。彼は初代海軍参謀総長を務め、韓国海軍の父と呼ばれているそうでます。判決に関する記事によると、現代重工業がライセンス生産した孫元一級潜水艦孫元一は2007年に就役しましたが、その後、プロペラシャフトから異音が聞こえるという事態が発生したそうです。この事態に対応した部品等の交換、整備に要した損害責任を問う裁判でした。韓国海軍と韓国政府は、このトラニブルで生じた損害金200億ウォンを現代重工業が支払うように訴え、司法の場で争ってきました。その結果、最高裁は現代重工業側に58億ウォンの支払いを命じる判決を下したのです。
現代重工業は、これはドイツ側から供給された原材料が不備だったから起こったトラブルである。建造した我が社に責任はないと主張していたそうですが、下された最高裁の判決は、要求額は約4分の1に減りましたが、現代重工業の訴えは退けられたのです。孫元一潜水艦はこの修理のため2011年4月から全面的な解体工事が行われていると伝えられていましたが、工事が完了して現役に復帰したという事実は確認されていません。このような事態、現代重工業の対応の遅さを考慮して最高裁判所は韓国政府の主張に軍配を上げたのかもしれません。とはいえ、これまでの韓国の裁判所の人治主義法よりも、人子の場合は為政者の意思で治めるという意味と言いたくなる日本が絡んだ多くの判決を嫌というほど知っているものとしては、この最高裁判断にも疑問は残ります。というのは、これまでに孫元一級潜水艦は計8隻が建造され、1隻は建造中です。この中の1番艦から3番艦、5番艦、7番艦、9番艦の計6隻は現代重工業建造によるものですが、1番艦である孫元一以外の艦にはこのような事象は起こっていないのです。また、蒸気以外の4番艦、6番艦の2隻は、大油造船海洋が建造したものですが、この2隻にも、同じようなトラブルは発生いません。ということは、孫元11隻にだけ、この現状が発生したということですから、はためには、正確な原因は不明ということです。何か隠された原因があるのではと邪推してしまいますよね。4番艦、6番艦を製造した大油造船海洋という会社ですが、2019年3月には現代重工業のグループ企業になっています。というわけで、2020年6月現在では、孫元一級潜水艦8隻すべては結局、現代重工業系列の造船会社によって建造されたことになりました。今回のプロペラシャフトの異音は孫元11艦のみから聞こえたということですが、問題はこの艦だけではありません。実は、他の3隻にも、航行には重要なエンジンである燃料電池に関するトラブル等が発生しているそうです。そのせいで、しばしば稼働できない状況になっていたとも伝えられているのです。この他にも、船体のボルト部分の不具合、4番艦までの全艦で基準値よりぐっと高い水中での騒音、3番艦では航行には重要なスクリューに亀裂が発見されるなどの孫元一艦については異常事態があったと言われていました。そのような諸々も考えて、最高裁は現代重工業の責任を追及する意図で今回の判決を下したのではないかと推測されます。確かに、これまでの孫元一艦のトラブル発生報告数の多さを考えれば、この推測はあながち間違いではないと考えるようですね。
巨額費用をかけて製造した潜水艦が稼働できないとなれば、国民の視線も厳しくなるはずですから、政府としても現代重工業に甘い顔は見せられないと考えたのでしょう。孫元一のデフォルトはドイツの214型潜水艦ですが、この艦は韓国以外にも多くの国で採用されている人気の艦で、通常動力型潜水艦のベストセラーとも呼ばれているとか。このベストセラー艦ですが、どうも今一つ信頼できないとも言われています。例えばギリシャの一番艦は漏水トラブルを起こしたために予定よりも引き渡し、時期が大幅に遅れてしまったそうです。そしてこの214型の基本となった212型ですが、本国ドイツでも騒音や燃料電池などについてトラブルが多発したそうです。座礁事故なども起こしたため、この艦が世界中でたったの1隻も稼働していないという時期があったのです。韓国はこの孫元一級の最終艦である9番艦を2020年中には収益予定で建造中です。同時にこの艦より大型でVLS 垂直発射艦6機を備えたトサンアンチャンホ級潜水艦を同じ年に収益させたいと頑張っているそうです。この島山康正弘級潜水艦はドイツ214型潜水艦に使われた技術を活用して対地攻撃能力を加えた潜水艦で、韓国の純国産潜水艦と宣伝されていますが、事実はイギリス企業が韓国内で設計した潜水艦です。なので純韓国産とは言えないでしょう。韓国はこの島山康正弘級潜水艦の2番艦3番艦以降の艦を原子力推進型に変更する検討をしているとも伝えています。といったところで、潜水艦の国産化が実現できていないわけですから、潜水艦を別の方にいわばバージョンアップしようと考えるのは、よそごとながら危なっかしいとしか感じられないのは私だけではないはずです。